皆さんこんにちは、ちえです。今日はセルフヘアカットに挑戦したいと思います。私の髪はちょっともうブリーチ何回もしてるんで痛みすぎてて申し訳ないんですけど、もう結構長いんですよ、このぐらいなので、ちょっとこのぐらい切ってみたいなと思ってます。日本語の YouTube だとやり方とかたくさん出てきてはいたんですけど、あんまりなんでしょう、やりやすいものがなかったので、今回は英語の YouTube のものを参考にしてちょっと自分でアレンジしてご紹介したいと思います。はい、まず用意するものはこれですね。くしと普通のヘアカット用のハサミとすきバサミとクリップとゴムいくつかになります。くしはもうちょっと大きめのものもあった方が便利かなと思います。で、今これ私の髪こんな状態なんですけど、ごめんなさい、なんかもうプリンがやばくて見にくくて申し訳ないんですけど、これでもアイロンをして切りやすい状態にした後の状態になります。できるだけまっすぐにした方がズレが少なくてするので、最初は丁寧にストレートにして、ヘアカットに臨んでください。はい、まず髪をこう前に持ってきて、ここで結びたいと思います。やばい、こういう風に大きい櫛があると傷んでる髪の人でも整えやすいと思います。はい、今ここ真ん中トップで結びました。次はこっち下の方を結んできつく締めます。そして切りたい長さまで下げます。私は結構切りたいので15センチぐらい切りたいのでこのぐらいまで下げます。で、このゴムの上を切ります。これはこのハサミとかのセットは Amazon で2000円ぐらいで買いました。いきます。はい、切りました。こんな感じですね。なんか人工の毛みたいですけど、痛めすぎてて。今度はこれを3等分にして3つゴムで縛ります。はい、3つに結びました。そしたら1個取って軽くしていきます。鬼太郎みたいでね、ハサミをこうやって縦に入れていきます。そしたらこのすきバサミで段を入れていきます。大体 1,2,3 ぐらいですかね。やりすぎるとちょっとあれなので、あんまりやりすぎに注意しながらやってみてください。これを3つ分全部やります。できるだけすき量を同じぐらいにしてください。1個をやるともう1個ちゃんと結び直してから次のやつを切るのをおすすめします。じゃないと巻き込んじゃうので。髪の毛を無造作にしたい人はこう斜めに入れたりしてもいいです。すきバサミを斜めに入れたりしてもいいです。怖い人は平行に 1,2,3 ぐらいがちょうどいいかなって思います。あんまり根元の方をやりすぎないようにした方が後で修正が効くので、ちょっとずつやってみてください。はい、じゃあ3つ分切り終えたのでゴムを全部ほどいて様子を見てみます。これのいいところは髪の毛が全部自分の前に落ちるので、下に新聞紙とかゴミ袋を引いてあるとそこに全部溜まるので掃除がしやすいです。あとお団子フェアにした時に髪が横にツンツン出るのが嫌な人とかは、もうここで結んじゃってるので、これ以降の髪が切られないのでツンツンなるリスクがないのもおすすめです。
すごい、全然軽くなってる。見てください、ちょっとこういうレイヤーが入る切り方になってます。このままでも十分綺麗だと思うんですけど、もうちょっと軽くしたいなとかっていう人は、もう何でしょう、普通のカットのハサミでこうやって流れを整えるといいです。はい、そんな感じで私の初カット完成しました。初心者でもそんなにリスクなく簡単にできるやり方なのでおすすめです。まあ、もちろん髪の毛が長い人にしか適用されないんですけれども、まあ、長いからこそちょっと美容室行くのめんどくさいなみたいな時にいいやり方だと思います。ぜひ試してみてください。それではバイ。